どうも、からぼたです。いつもご視聴ありがとうございました。今回、いよいよギラファノコギリクワガタの割り出しです。3月16日に産卵セットを組んで約2ヶ月。割り出したのは5月9日です。表面にはカビがたくさんで、匂いもツーンとするひどさでした。果たして何匹からぼては幼虫を取れたのでしょうか。それでは、早速パチンコ売っとるとき、結構へそ見とると思うけど、たまに真っ黒の、どっす黒い玉が流れてきたときに、あれあんまりへそに入らんねやけど、たまーにそれがへそに入ったときの、通常保留でも妙に期待してしまう。よろしくお願いします。はい。それではですね、5月の9日に割り出します。12時47分。結構時間かかっちゃうんで。ちょっとね、変な匂いがしてたんで、もうあの白いものを、なんかカビっぽいのはもう取ったんですけど、もういきなりひっくり返すより、さっきこれ、どうしよう。木だけ取っとこうか。なあ、このままこそってひっくり返しても、危ないっすよね。うわ、だいぶしっかり挟がっとるわ。このままこそっといけるか。いくか。まあ、木の下敷きになるってことはないっすもんね。もう幼虫は見えてますからね。ひっくり返します。よっしゃ、危ねー。幼虫さんがもういますね。おお、こそっといったな。あ、結構おる感じ。しかも結構大きい。あ、結構いますね。さ、虫かごが臭いわ。ああ、そこもだいぶ臭いな。わ、よかったな、今日変えといて。なんかこれちょっと怪しいな。ここにも幼虫いるんですけど。もしかしたらって感じですね。これもそうやし、2、3、4。お、結構卵産んでんねやな。側面に見えてた感じも。いきます。こんなにおると思ってませんでした。こうやってプリンカップに入れてきますね。あ、幼虫が落ちこぼれとる。これ入れとくわ。はいはいはい。あ、浮いてきた浮いてきた。ちっちゃ。早かったかな。あー、本当にカメラマン欲しい今。誰かカメラ撮ってほしい。もうほんまでやりにくいわこれ。あっと欲しい。ちっちゃいな。ほら、おいおいおい、はい。そっちじゃない、こっちや。5匹目もここにおるからな。あ、危ないな。ちっちゃ、マジでこれほんま。まだ頭もオレンジじゃないのか。ちょっと待って、もうカメラ持ちながら吸えるにくいよ。ちょっと早かったかな。よいしょ。ほら、人差し指に比べたらこれギラファの幼虫。ちょっとこれ大丈夫かな。よいしょ。ちょっとこれ危ないね。もうプリンカップ入れとかな。やっぱりでもこう割り出ししてても匂いがすごいきついんですよね。なんかツーンってする。再発酵しちゃってんのかな。あー、ちょっとメスの姿も見えないんで心配なんですけど、ちょっとツーンってしますね、匂いが。割り出しするタイミングはこれでよかったのかな、ちょっとわかんないですけど。やっぱこって割ってみましょうか。
あ、おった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 、いましたいました。はい、です。これね、1,2,3,4,5,6、あ、7匹目や。もうちょっと大きくなってからの方が良かったかな。もう匂いがね、めっちゃひどかったんですよね、これの。くっさ、こんな匂いしないっすもんね。そんなに出てこないっすね。あの、そこばっかりやな。あ、でも削ってはありますね。こんな感じです。削ってはあるけど、メスがまだ出てこない。もしかしたらメス、あ、おった、メス、あー、メスさんいましたけども、ありがとうやな。たくさん産んでくれたんで、あら、もうメスさんありがとう。こういうところから、あれ、あ、卵や、卵や、これ卵です。これなんか幼虫の形ちょっと見えるやん。なんかなんか見えますよね、中に、卵の中に形づいてるのが見えますか。これ卵です。卵なんですけどね、もうね、生まれそう。なんか中が形づいてる。なんかちょっと卵の中で幼虫の頭の形が見えそうな感じの。あ、幼虫出てきた。幼虫出てきました、はい、こことここ。幼虫も白いな、頭がまだ。これちょうどメスが横で亡くなってたメスの横じゃないですか、これ。わ、今のとこ一番大きいんじゃん、こいつ。あ、あ、よいしょ。ちょっと大きめですね、これ。もうね、まだ処理やな、頭がな。7、8、9、もう10匹います。こういう感じになってるんですね。なんか木に産むっていうよりマットに産むって感じがやっぱり強いですね。あ、でもこの辺かじってある。自分で削ってやっぱ産んでいくんですね。これ多分詰め込んでますよね、メス。すごい。わー、あー、もう絶対ここやわ。ちょっと見えるかな、これね。最初まだ途中なんですけど、こっちにこう埋もれてたんですよ。こうなってて、で今こういう風に取ってってるんですけど、明らかに穴開いてるんですよね、ここ。ちょこっと自分で削ってもう一回埋め込むっていうことをすると思うんですけど、幼虫いたら見えるからな。そんなにめちゃくちゃ埋めるって。あ、いた。あ、でもこれはまた別か。ここにいましたね。これはまたちょっと違う方かも。わあ、くっさいマットがツンってして。いたってなんやねん、ほんで。標準語か。よいしょ、おったやな。迷ったんですよ、今日割り出ししようかしやんとこうか。あと1週間、今日やってよかったかも。あ、おった、出てきた出てきた。これほら、これ左上、これ頭だけ見えとる。じゃあさっきの穴っぽいところだけちょっとやっていきましょうか。
あーなんか木の表面に卵を産んで削って、でそっからマットに出てきたって感じなんかな、雰囲気的に。まあ、割ってみないと分かんないんですけど、なんかね、ところどころこれ穴開いてるんですよ。でここに卵を産んで出てきたギラファの幼虫がそのまんまあの木の中に入っていくんじゃなくって、マットで産卵セット組んだことある方でマットが臭くなりすぎたことってありますかね。発酵しすぎたんかどうか分かんないですけど、横こんな感じになってます。めっちゃ削っとるやんこれ。あ、出てきた。まあでもこれほらもう白いの分かりますかね。なんかくっさなところにも追ってくれた、よかった。一番降りそうやと思ったとこにいなかったですね。こんな状態の幼虫も出てきました。もう完全にお星様になっちゃってるんですけど、はい、いました。側面ですね。これは、木の中に入っていってます。ああやっぱり木の中にもいましたね。最初ちょっとどうなんやろって思ってたとこあったんですけどね。ほら、あ、木が腐っとんのかこれ。まあ、割れるところと割れやんところあって、あこんなんなっとるわ。いやあ腐っとるわ、最悪やこれ。幼虫やな。あ、卵かこれ。あ、幼虫や、幼虫です。これはお星様になってるっていうか、ちょっと水入れすぎたんかな。いやそんなそこまではないと思うんやけどな。生きとるやつがおるからな。ただですね、木も多分これ腐ってますよね。なんか臭いんですよ。何回も言うんで申し訳ないんですけど。あぶね、この個体は木の中に入ってった個体なのか生まれたのか。よいしょ、おいで、おーい、うん、あ、糞も一緒に持ってきた。よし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 、よし、取りました。今途中なんですけど、こんだけ削れてました。これだいぶボコボコしてるの分かりますかね。すごい削れてました。今からこれ割ってきます。こんだけネスがかじったんですね。こんなんじゃなかったですもんね最初。はい、いました。これ木の中にいました。根が見えたんですよ。だいぶちっちゃいなこれ。やっぱりマットで育つタイプ、あのマットで食べた、あぶね、マットで食べたやつと体の色が全然違いますね。よし、出てきた。ほら、あ、見ました。あ、あれ、あー、ごめん、ここです。しかもね、これ青い、この黒い、あ、青いところを食べて進んでるんですよね。来とるよな。大丈夫かな。なんかブヨブヨに。わあやばいなこれ。なんか怪しいな。あ、怪しい。動かない。ああ残念、僕があれだったんかな。一旦ね、全部割り出し終えました。これで探し残しはないと思います。まあこれはこれで一旦また虫かごに戻しておくんですけど、取りこぼしがないように。で取れた幼虫がですね、1,2,3,4,5,6が12個と、
怪しいのが2匹いて、卵が1なんで、まあなんで15、16匹ぐらいは取れました。まあマットで育てるか禁止瓶で育てるかまたちょっと考えます。どっちも育てるかも。お疲れ様でした。まあたくさん取れたか取れてないかって言われたらちょっとわかんないんですけど、野外個体を買ってきて初めてギラファの産卵セット組んで、まあ、10匹以上産んでくれてありがとうっていうような感じでしたね。もうメスの方もお星様になってたんですけど、割り出した幼虫なんですけど、ちゃんとした幼虫になってんのってまあ13匹ぐらいで、残りまあ卵とかちょっと心配な幼虫は置いといて、マットと禁止瓶と分けて飼育していきます。マット詰めの方はもう終わってるんですけど、今禁止瓶を頼んでるところです。今度動画にします。まあ、一緒にこの成長も見ていきましょう。ちなみにオスとメスの判別はしてないんで、まあ全部メスオスだけっていうのはないと思うんですけど、6匹ずつぐらいマットと禁止で分かれる感じです。割り出しが終わったのは3時過ぎぐらいで、まあ、3時間もかかってないぐらいですね。いやーギラファのゴギリクワガタもかっこいいですね。次の動画も期待しましょう。それではさよなら。